全て日本の方もたくさんいらっしゃると思いますが、昭和46年生まれの41歳です。同世代の方に多いと思います。草津市内に、今日は草津市立図書館の近くのアパートに、中学生の息子と小学生の息子と娘と3人の子供を育てながら生活をし、活動をさせていただいております。皆さんのご支援で、衆議院に当選させていただいて3期目、まもなく丸9年の活動になります。もともと JR におりまして、広島で、電車の運転手と駅員をやっておりました。まさか自分が電車の運転すると思ってなかったんですけど、1年間訓練をして資格を取りまして、広島、岡山、山口県で電車の運転をしました。その後医療と工業、ものづくりの連携による活性化をさせてほしいという政策提案を国にすることにしています。市外科大学があったり、済生会があったり、草津総合病院があったり、大きな病院がこの南部地域にたくさんありますし、皆様方は医療機器どうか分かりませんけれども、例えば血糖値だけではなくて、血一滴採取することによって、例えばコレステロールとか、そういうものの測定、また薬屋さんやドラッグストアでそういう医療機器の販売ができる等々です。そういう新しいものづくりと、また製薬医療機器の販売を特別に認めてもらえるような、そういう区域にしてしようという、そういう取り組みを今させてもらっています。あともう一つはやっぱり水ですよね。これからの戦略物資は石油でもなく、やっぱり水になるだろうということで、この滋賀県は琵琶湖がありますし、例えば草津の丹波町にあります日東電工さん、大津にある東レさん、東洋さん、これは海水を真水にしたり、シンガポールでも使われているんですけど、トイレで流した水を浄水にして飲めるようにするという、そういう逆浸透膜の技術が世界でも非常に羨む形で集積されてますので、そういうものを水ビジネスをこの滋賀県発でシンガポールや香港にも負けないように成長させていこうという、こういう取り組みをさせていただきます。何が言いたいかと言いますと、こういう交通とか、あとものづくりだとか、医療だとか、また水だとか、そういう滋賀県のポテンシャルを生かして、皆さんも携わっていただいていますものづくりの技術を生かして、世界の中でも認められたり、世界に商売していけるような、そういう成長産業を作っていこうということを今政治活動と並行してさせていただいています。ぜひそういう観点からの皆さんのいろんなご提案やご意見もいただけたらありがたいなと思います。さて、いただいておりますが、中学校卒業するまでの子どもたちすべてに、これは中学校卒業するまでの子どもたちすべてに、所得制限のある方についても一律5000円という形で子ども手当も支給をしています。こんなの若いお父さんとお母さんに払ったってパチンコ台に消えるだけだと言って、随分座談会でも私怒られてますし、自民党や公明党の方からはこんなばらまきないと言われておりますが、私は全然そう思いません。子どもの育ちや子育て世帯に対する公のお金の支給がばらまきだと表現されるような国は、私は非常にある意味では心が寒いと言います。発想が貧困な国ではないかなと思います。この子どもや子育てを経済的な理由で諦めたり、また進学を閉ざしたりということがない国にしたいと思いますし、まだまだ高齢者に偏りがちな支援の再配分も、私は子どもに回していくべきだという、まずきっかけにこの子ども手当をしたいと考えています。残念ながら約束した満額の2万6千円はお支払いできておりませんが、この9ページの一番下にありますように、旧政権では約1兆円だったこの総額を、今私たちは 2兆3000億円の幅まで拡大をして、この施策を進めさせていただきます。10ページにありますように、高校についても無償化をして、私立に行かれている子どもたちについても、その高額の給付を行っておりますので、実質、高い学校に行かれるとか、塾にいくつも行っていらっしゃる子どもさんに対する負担はこれは厳然としてありますけれども、しかし
高校までは高専も含めて日本は無償になったという状態になります。これからの課題はやっぱり大学もしくは専門学校、こういったところの負担をどうしていくのかというのが課題だと思います。10ページの下の方にはマニフェスト作りから離党者対策から補欠選挙の応援から、まあ、ありとあらゆる仕事の、まあ、取りまとめ役として今担当させていただいております小内越石幹事長のモデルです。また非常に動きが早くて、人を食ってかかったようなそれでも突破力のある安住幹事長内向のもとでですね仕事をさせていただいておりますので、まあ、得られるものを得て吸収するところを吸収して今後につなげていきたいなと思います。これはもう大事なことです。例えばマニフェスト作り始めてますけど、これちょっと大衆討議を上からなんか国会議員だけが作ってこのマニフェストでやりますっていうんじゃなくて、ちょっとみんなでマニフェスト何ができて何ができてなくてどれぐらいの数にしてどういう約束にしたらいいのかっていうのをちょっとみんなで議論する期間も今月から来月にかけてやることにしてまして、実は今日も聞いたんですけど、マニフェスト発祥の地のイギリスは今どんなマニフェストで選挙やってるか。マニフェストっていうのは具体的で数値目標があって期限があって予算があるっていうこの4点セットがマニフェストの基本だと言われてたんですけど、そのマニフェスト発祥のイギリスでは実は細かいこと書きすぎて実現できないことが多いので、社会的な変化にも対応できないことが多いのでそれに縛られて、マニフェストというものが極めて簡略化されてるんです。だから次、まあ、私たちが政権与党として出す約束もちょっとそういうことも勘案しながら政策作りをしたいなと思ってます。まあ、行動が